ラブカジ TV 川口学です。今日は GR ヤリスの試乗会に来ていますが、早速試乗というタイミングで、私がこれから試乗するのは RZ のハイパフォーマンスというモデルですね。こちらでございます、はい、白のボディカラーの1台ですけれども、ついに公道で試乗ということで、果たしてどんな感じなのか楽しみであります。ちなみに今日は試乗会何日目か分かんないんですけれども、2日目なんですけれども、タイヤの状態は、はい、綺麗ですね。新品ですね。タイヤはミシュランのパイロットスポーツ 4S、 そして225の 40ZR18 ということで、この RZ ハイパフォーマンスはウォータースプレーとかもついてますし、さらにトルセン LSD が前後に入ってますので、そこがいわゆる RZ との違いという方ですね。でタイヤ&ホイールも違うということになりますので、じゃあ行ってみたいと思います。あ、なんかエンジンのもうかかった感じがすごい。あ、なんか久しぶりこういう感覚。ハンドル重い。あ、でもハンドルのね、感触が今までサーキットとかでしか乗ってないんでわからなかったですけど、相当本格的な重さというか、これかなり重いぞという感じですね。まあ、ここ荒れた道ですけれども、かなりゴツゴツした印象というのはまあ受けますね。とはいえスポーツモデルとしては足がよく動くなというのが第一印象ですね。非常によく足が動いているぞということは感じます。ここタイトなところですけれども、こういったところでのやっぱり取り回しもすごいいいですよね。ボディコンパクトなんで、この辺りの機動性の高さっていうのはすごく感じるなというところですね。で先ほどホテルから出て、すごくやっぱりどっしりしたステアリングの印象が真っ先にこう入ってきて、このステアリングの座り感でいうと、イメージなんか2クラス上ぐらいの車を運転してるかのようなずっしりとした感じがあるわけでしょうね。ここがすごくなんか印象的な部分だなと。でサスペンションが非常によく動くなというのもまた印象的な部分で、18インチ履いてるのでゴツゴツした部分っていうのは当然あるんですけれども、にしてもこう足がよく動くなという印象がすごく感じられるものになっています。さらに今街中降りてきましたけれども、街中での印象だと、まあ、ちょっとそのゴツゴツっとした感じはあるけれども、この座りのしっかりしたステアリングとよく動く足のおかげで思いのほか快適ですね。ただしすごくなんかこうがっしりした感じの車に乗ってるぞっていう感覚は強くあるなと。ただやっぱり街中で乗っていても、この本格的な感じというのがすごくあって、およそヤリスをベースとしているとは思えないぐらいのどっしり感とがっしり感と踏ん張ってる感じというのがあって、あ、違うものを乗ってるぞっていう感じは強く感じますね。個人的にはもうちょっとハンドルのセッティングが軽くて芯がしっかり残ってる感じのものがいいなと思いますけれども、そこからするとちょっとこう重すぎるかなっていう感じはしますけれども、とはいえ街中で乗っても快適に使える1台に仕上がってるのは間違いないですし、普段使いで全然不満が出ない乗り味走り味になってるなということはすごく感じますね。エンジンですけれども370Nトルクを発生しているので、まあ、この車は1280キロの車両重量ですから、もう必要十分なんですけれども、やっぱり 1.6 リッターの3気筒ということもあって、発進のあたりのトルクは若干細いかなっていう感じはしますね。このあたりはまあ致し方ない部分かと思います。で回すとこんな感じの、まあ、3気筒独特のサウンドが響き渡ると。ちなみにスポーツモード、エンジンは7000回転まで綺麗に吹き上がる。もちろん3気筒なので回転の雑味はありますけれども、7000を少し超えるぐらいまでもうスムーズに吹き上がってきますね。最近のやはり直噴ターボエンジンとしては極めて綺麗に回る方だなというのはありますし、
その時の力感というのもかなりのものですね。そこはすごくいい部分。しかもなんかこう小さい車でハイパワーなエンジンとかドライブトレインとか持ってると、もうちょっと室内に振動とか音とかっていう影響が出そうなもんですけれども、そこら辺が全然感じないあたりが、やっぱボディがこうカチッとしてるからこその副次的な効果になってるなという、そんなことを感じますね。それと今伊豆縦貫道を走ってますけれども、巡航状態だとまあ細かな振動若干入るかなというところですけれども、スポーツモデルであることを考えるとこれは致し方ない部分かなと。あーでもすごいシャシーがバシッと張ってる感があって、多分高いスピードになればなるほどフラットな感じというのがすごく出てくる印象ですよね。まあ普通に乗ってるとハンドルがちょっと重めに感じて、そこは僕は気になるんですけれども、やっぱりワインディングとかサーキットに持って行って走った時に、このしっかり感のあるハンドルというのはすごく武器になるなっていうことを感じますよね。特にこういった切り返しなんかがずっと続くようなところでは、このしっかり感があるからこそブレがなくて、左右に切り返すようなシーンでもピタッとした感じが生まれるというのはありますね。さあ、じゃあ GR ヤリスワインディング行ってみたいと思います。モードはスポーツで行ってみます。まずはエンジンサウンドをお楽しみください。さあワインディングですけれども、めちゃくちゃいいですね。足が本当によく動く、ボディがカチッとしているからこその足のすごいいい動きがあるんですけれども、特徴的なのはフラット感がすっごい高いところですよね。なんかこう容易なことでは煽られたりしないような、そんな感じすら受ける非常に気持ちいいロールを生んでくれます。伸び縮みの動きがきっちりとコントロールされていて、本当にこれロール剛性がいかにも高いなという感覚で、安心して楽しく走れますね。しかもこのハンドルの手応え、乗り始めた時にはちょっと重いかなと思ったんですけれども、なるほど、ワインディングをいいペースで走っていると納得。このちょっと重みのあるステアリングがあるからこそ、ボディの動きの気持ちよさと相まってしっかり感がさらに生まれるなというところがあります。そして左右に切り返していく時のボディのこの動きのつながりですよね。この動きのつながりもかなり気持ちいいものがあって、もう S 字なんかだからすごい上手にクリアしていくなっていう印象を受けますね。そしてエンジン、もうコーナーからの立ち上がりで力強く車を前に弾き出してくれるような、そんな勢いのあるエンジンですよね。そして何よりも気持ちいい 1.6 リッター3気筒直噴ターボですけれども、それを感じさせないキレの良さ、回転の鋭さ、そういったものが存分に感じられますね。それとブレーキも
タッチがすごく良くて、本当にこう動力でしっかりコントロールできるものになってるなということを感じます。もうワインディングはもう本当に楽しい。でボディサイズもコンパクトなので本当にこう自由自在に駆け抜けていく感じというのがあって、なんか追い込めば追い込むほどしっかり感がこう出てくる。いや気持ちいいですね。このコーナーに入っていく時のこのハンドルの手応えとロールの出方、もうパーフェクトと言える、そんな車の動きが作り上げられてますね。でやっぱ車の姿勢がすごい綺麗なんですよね。というかもう本当ワインディング最高ですね。これこれはね久々にすごい車来たなっていう感じしますね。そのくらい楽しい一台に仕上がってます。まあスイフトスポーツも楽しいですけども、やっぱりこれは2倍以上値段するわけですけれども、その価値がある、やっぱちょっと比べられない感じですよね。もう足の踏ん張り具合の良さとかエンジンの気持ちよさとか、やっぱもうちょっとこれはね比べられないものがあるなというところです。なので気にしてる人多いと思いますけれども、これはね試したらきっとやられちゃう人多いと思いますよ。本当なんかね乗ってる限りコンパクトカーとも思えないし、なんかハッチバックとも思えないような、なんかスポーツカー乗ってるぞっていうような、そんな感じがしますよね。それでいて FF とかでもないし FI でもないし、やっぱりこう四駆の独自のセットがあるからこそのこの楽しさ気持ちよさ、それが見事に作り込まれているなということを感じます。いや最高でした。本当にこんなに強烈に楽しいです。いやこの元気の良さは本当最高です。なんか乗ってるこっちも元気になってくるような、そんな楽しい車に仕上がってますね。本当お見事と言えるそんな一台ですね。にしても最近トヨタすごいですね。先日の未来も相当に、まあ、初めて欲しいトヨタ車と僕言いましたけれども、相当にいい走りがあって、そしてこの GR ヤリス、こちらはもう本当にスポーツドライビングのために生まれてきた、もう走るためだけに生まれてきた楽しさ気持ちよさがしっかりとある。しかもこの小さなボディでありながらもそこで実現されている走りは一クラスも二クラスも上の車と同じような質の高さというのを持っているのがすごくいいところだなと思いました。本当すごいなと改めて思うのは、チーフエンジニアの斉藤さんもおっしゃってましたけれども、この車を開発し始めた3年前はトヨタにその独自のスポーツ四駆のノウハウは全然なかったわけですよね。とにかくこういったものに対するノウハウというのは、まあ、聖火 GT4 ありましたけれども、あれ以降なかったわけですから、ぽっかりと空いていたわけですよね。で開発がなかったっていうことはやっぱり世の中の流れを当然キャッチアップしてなかったということもあるので、どんな風にしたらいいかというノウハウもなかったということなんですね。それは確かにトヨタは何もやってなくて、実は僕豊田章男さんにお会いした時に、章男さんがちょっとこれ見てよって言って iPad をこう見せてくださったんですけれども、その時に何があったかというと、この間北海道のテストコース標津で走ってきたんだって、その走りを見てって言われてこう iPad 出されたわけですね。でそこで何が走ってたかというと、
WRX の、まあ、改造した車が雪の中でダーッとドリフトしながら走っている、そんな動画を見せてくださったんですけど、でこれ僕が運転してる、でその時に僕がおっしゃってたのは、もうスバルで WRX 最高だねと、で本当に気に入ったわけなんですけれども、ただその一方で斉藤さんたちは WRX を喜んでいるを見てですね、まあ、悔しい思いをしたわけですよね。自分たちにはやっぱりそういう車がないということで、じゃあそういったものを今度作ろうという機会が訪れて、いざ手掛けようと思った時には今度はノウハウがないというところに直面して、最初に作った車は本当に雪の中でコースアウトしている写真なんかも見せてもらいましたけれども、全然なんかこう知見がなくて本当に右も左も分からない状態で開発が始まったというのが3年前。でもわずか3年でこんな車を作ってしまったというところに本当に深く頭が下がりますし、一つのものにフォーカスした時に英知がガッと集まる、そのトヨタの凄さというのを、まあ、この車で見たような気がしますし、実際乗ると感じますし、何よりいいのはそういったものものがあってというストーリーもすごくいい話ですけれども、実際にポンって乗ると本当に笑顔になれる、そんな車ができたということを僕は高く評価したいなというふうに思いますし、こういう車作りをしていける自動車メーカーが日本に、しかも一番大きなメーカーがこれをやっているということに拍手を送りたいなと思います。豊田章男社長は常にもっといい車をということを言ってますけど、それをきっちり有言実行した一台と言える、そんな車、それがこの GR ヤリスト。はい、今ですねもう一度 RZ のハイパフォーマンス乗ってきましたけれども、もうやっぱり相当走りは素晴らしい一台になっていて、もう久々に走りが楽しめる一台になっていたなというところを改めて痛感しました。そしてこの車をわずか3年で開発したというチームのですね、皆さんに本当に敬意を表したいと思います。素晴らしい一台でございました。というわけで最後までご覧いただきどうもありがとうございます。チャンネル登録いただければあなたの好きな愛車が見つかるかもしれません。そしてラブカーズ TV では取り上げてほしい車企画ございましたらコメント欄にリクエストいただければと思います。それではまた別の車でお会いしましょう。ラブカーズ TV 川口学でした。